あなたはワンちゃんのことを小さな命と理解していますか？ワンちゃんは物ではなく小さな命です。ワンちゃんは一人では生きていけません。あの子のためにトイレをきれいにし、ご飯をあげなければなりません。ご飯を一人では食べれないので、用意してあげる必要があります。毎日散歩にも行かなければなりません。病気になったら人間の何倍もお金がかかります。たくさん遊んでストレスを発散させてあげなければなりません。一緒にいる時間はあっという間で、人間より早く旅立っていきます。大変なことも多いけれど、一緒にいられる時間を大切にしてあげてください。